안녕하세요. 미니미 TV. 오늘은 돼지갈비, 조와 돼지갈비로 찾아내기마스. 예! 駅の八番出口から出て、 そのまままっすぐ行きます。 左に曲がります。 左に曲がったら、 すぐ見える店、 돈벼락연탄갈비. 今日はここに行きます。 入ります。店の前にはレンタンがいっぱい。うわ。入ります。 안녕하세요. 네. 두 명이요. 유튜브 찍어도 돼요? 어디? 여기요? 네. 사장님, 저희 돼지갈비 2인분 주세요. 잘 지냈어? 鉄板の下にレンタン。この店はデジガルビが一番有名で、デジガルビ以外にも三角サル、デジ껍데기、デジの豚肉の皮もあります。감사합니다. 카즈가 되었다. 그럼 담아내기. 이게 뭐지? 양파. 양파. 간장 소스. 담아내기 쇼유츠케 소스. これは 김치. 닌니크, 쌈장. 고추. 니라. 그리고 또 야사이. 唐辛子と エゴマの葉と 상추. 오카즈와 심플ですね. 한국의 야키니쿠야상에 요크 아루노가 こんな 카타치노 이스. 뭔가 후츠니 이스니 미에마스케도 코레오 아케루토 코노 나카니 服を入れます。服とかカバンを。それで匂いがつかないように。今は昼4時ぐらいなので、まだ店内にはお客さんが誰もいません。あ、올려주세요. 이거 잘라서 더 있게 답대요. 네, 감사합니다. 네. 잘라주세요, 엄마. 코노미세데와 사이쇼 샤초가라 이까 야이테가라 다시테코레룬데스 니쿠. 후츠노미세와 지분가라 하즈메 야쿤데스케도 코노미세와 이까 야이테가라 다시테쿠레루. 엄마 빨리빨리. 역시 돼지갈비와 하야쿠 뭔가 깃다리 우라가에시 시나이토
焦げるからスピードが大事ですね。スピードスピード。これが2人前です。母が全部やってくれるからいいですね。엄마괜찮아이야맛있겠다힘들어내가할까힘들어쉬고싶어좋은냄새이니오이맛있겠죠맛있겠네요네 돼지갈비좋아하죠저는삼겹살을더좋아합니다 거짓말 진짜너처음알았는데엄마돼지갈비좋아하잖아그때는너어렸을때먹을거니까연탕갈비진짜오랜만에やっぱり最近の店にはレンタンで焼く店があんまりないから母もなんかめっちゃ久しぶりにレンタンで焼くデジガリビを食べるらしいんですあにゃ、おま。たんだたんだ。イエーイ。いただきます。あ、おまも먹어。あ、어서。짠 最初はこの肉だけ、デジガルビだけ食べてみます。부드럽지? 맛있다。그치? そんなに甘くないので、ちょっと大人の味?結構다돼지갈비って甘いんですよ。甘いからすぐ飽きる。でもこれはそんなに甘くない。じゃあ、今回はエゴマの葉と一緒に食べます。私これ大好き。大丈夫。あじょあじょ좋아해요。쌈장또이거이와어니라맛있다食べながら肉が焦げないように早くパリパリ裏返す。맛있어。깻잎、エゴマの葉、デジガルビ。で玉ねぎ、양파、唐辛子。あ、こまわよ。
やって包んで食べます。うん、껍데기 하나 먹을래? 그래. 그래. 어, 사장님 저희 껍데기 하나 주세요. 네. 今回は 껍데기を 頼みました. 껍데기와 やっぱり 皮だから 호르몬가 NO! いっぱいいると言いますけど 本当かな? でも食べたら 次の日にちょっと、キラキラとは言わないけど、まあ、ちょっとコラーゲン食べたなみたいな感じにはなりますね。でもめっちゃ効果があるとはやっぱりちょっと、でもまあ美味しいから食べます。が껍데기껍데기も一回焼いてから来るんです。基本醤油のタレがついてます。じゃあ焼いてみます。감사합니다。これはきな粉。これは껍데기또껍데기요고거니찍게때답에마스고노돼지껍데기와야쿠토끼팡또하지게루가라기오찍게때구다사이그래와큐니빵빵또쓰루가라좀더기오찍게나이또다이엔나고토가오기루가마시레나인데스この돼지껍데기は結構じっくり焼きます。じっくり焼いてちょっと表面がカリッとしたら一番おいしい。その時食べた方が。今日は母が全部焼いてくれるのでめっちゃいいです。고마워요。아니요。맛있게드세요。Yeah。그치먹어도되지이제엄마아이거응食べてみます。これをきな粉これをつけて食べます。맛있어。엄마도먹어봐。어때요？맛있어。普通に쌈장につけて食べても美味しいです。で、またはさっきの玉ねぎ。どうやって熱いから、
아무나. 맛있다. 한국 では 焼肉を食べるとき 焦げたらダメだからこの三つの上に乗せてはいゆっくり食べたりします。 마지막으로 갈비를 食べます. 마지막은 갈비. 예. 좀 아찔이니까. 다 먹어? 잊어주셨습니다. 맛있다. 잘 드시네. 우와, 봐봐. 우와. 이것도 기술이야, 기술. 이건 기술입니다. 기술. 대단한 기술. 짠! 잘 먹었습니다. 고치소사마でした. 돼지갈비도 돼지껍데기로 食べました. どうですか? 콜라겐의 효과. ありますかね。韓国にはこのデジガルビの店いっぱいありますが、店によって味が全然違います。なぜならこのタレの味が全部違うからですね。このタレは基本醤油ベースで、お砂糖、果物、にんにく、玉ねぎ などを入れて作るらしいんです。果物を入れるのはお肉を柔らかくするため、私が行った店はそんなに甘くない、それで呆れずにずっと食べれるお店でした。韓国の焼肉屋さんでよく出る玉ねぎサラダ、こってりしたお肉とさっぱりの 玉ねぎが よく合うからよく出ます。デジ껍데기は日本の方にはよく知られてないかもしれませんが、韓国ではよく食べてるので、ぜひ韓国に来るときは食べてみてください。ただ焼くとき少し危ないのでお気をつけてください。오늘은 여기까지.